取締役です。ナタリーの大山です。新ドットとして我々は音楽と漫画の最新情報を届けます。我々のニュースをきっかけにしてより多くの人が素晴らしい作品や新しい感動に出会って出ることを願っています。続いては株式会社メザニューズ石橋取締役です。はい、メザニューズの石橋です。ちょっとこのコメント、うちの方も滑ってんじゃないかなと思ってますけど、まあ、ウェザーニューズは、ちょっと最近天気外してるんでですね、逆にこの予報はないんじゃないかなと思います。いずれにしましても、気象庁もオーラスですね、世界最高の天気予報を我々ユーザーと作ってるというチームがありますので、そのパワーをフルに使ってですね、このアライアンスを盛り上げていきたいと思います。よろしくお願いします。続いては株式会社ナナ、古川代表取締役です。はい、ナナキの古川と申します。ナナキはですね、今10万件のハウツーの記事と出動を見る2200万人のユーザーがおります。今回の新ドットプロジェクトを通して、もっと多くのユーザーさんに、課題を解決をするデータ、記事を出たいなというふうに思っております。よろしくお願いします。続いては株式会社ジョルテ下花代表取締役です。ジョルテは新ドットアライアンスへの参加により、それぞれの分野で持続的なサービスをカレンダーで掲げることによって、皆様に新しい利便性を届けてまいります。続いては株式会社ルクサ村田代表取締役社長です。ルクサの村田と申します。意味ない宝人ですけれども、ルクサではですね、毎日50から100の魅力的な新商品を提供しており、それらが最大 90% オフでお届けしております。今回この新ロボットトークを通じてですね、僕らはショッピングの楽しみの本質である新しいものとの出会いというものを提供してまいりたいと思っております。今後はですね、より多くの人に魅力的な商品をお届けできればなと期待しております。続いては A3 から KDDI 株式会社アライアンス推進部岩永部長です。私たち A3 は今後ヘッドラインという形で今回新ドットアライアンスに参加させていただきます。報道のプロ集まっておりますので、その人たちの手でシンプルに音も読み応えのあるニュースを届けてまいります。よろしくお願いします。続いては株式会社ハゼナ、クリス代表取締役社長です。ハゼナでは、ソーシャルブックマークサービスのこちらブックマークで新ドットアライアンスに参加させていただきます。単なるブックマークをするだけではなくて、ネットの旬な話題やですね、その話題についてのユーザーのコメントをですね、ユーザーに新ドットに寄せかけているユーザーにお届けする、そしてネットですね、楽しく面白くしていきたいと思っております。株式会社ナビタイムジャパン大西代表取締役社長兼 CEO です。ナビタイムジャパンの大西と申します。ナビタイムでは電車、飛行機、車、バス等すべての動きがのナビゲーションを提供しています。新ドットアライアンスではインターネットだけでは体験できない、実際に行きたい場所、見たいもの、買いたいものまでのリアルな移動を結びつけていきたいと思います。続いては株式会社ハイスタイル菅原取締役兼 CFO です。ハイスタイルでは主力のアットコスメに関わるコスメ情報だけではなく、エステ、ヨガ、ネイルなど幅広いビューティー情報を新ドットのユーザーに提供していきたいと思います。続いては株式会社ワシン金山代表取締役 CEO です。新ドットアライアンスの皆さん、サービスちょっとご報告したいと思います。我々が提供するファッションアプリ iPhone は女性のためのファッションアプリです。新ドットアライアンス
メンバーの中でも女性のためのサービスとして、これからも世の中の女性により良いファッションの体験を届けていくように頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。続いては株式会社アップブロードキャスト小原代表取締役社長です。新ロードアライアンスの中でゲームを担当させていただきますアップブロードキャストと申します。スマートフォンが普及したことによってアプリは多くありますが、その中で多くの人はこちらのゲームになります。我々は新ロードアライアンスの中でゲームに対してアクセスしやすい環境を作っていきます。さらにスマートフォンのゲームの文化、これを作っていきたい。日本の中でスマートフォンのゲームがしっかり文化が定着するように頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。最後は株式会社フットフェア川村代表取締役子 CEO です。ビットセラーの川村と申します。今回ビットセラーは新ロットというプラットフォームの提供と、それからあとクランクというランキングサービスを新ロットに参加させていただくことになりました。で、クランクはまだ生まれたばかりのサービスで、なんですけれども、新ロットとうまく連携することで成功したよというサービスの事例としてなっていけるように頑張っていきたいなと思っています。よろしくお願いします。では皆さん立ち上がっていただきますでしょうか。プレスの皆さん、今から報道チャンスになりますので、カメラを一番お金をかけたシーンですから、これ逃さないようにお願いいたしますね。それではですね、改めまして、新ドットをよろしくお願いします。それではお願いします。